はい、どうも、アークでーす。今回は、ですね、1回目、ブラックオプスの1回目の実況と同じように、PSG の、ですね、拡張マガジンで、もう今貫通したのかな？今、最初、リアルでね、あえて突っ込んでみたんですけど、全然効果がなかった。ちょっとね、次から L96 より PSG で行こうかなと思います。やっぱり理由はね、1回目のあれで言った通り、感覚がね、おかしくならないように、できるだけ。あー、ダメか。感覚がね、おかしくならないようにするために、若干似てる感じの PSG を使いたいと思います。PSG もね、最初はね、なんだろう。全然当たんなかったんだけど、ちょっと慣れれば、当たるようになってきますね。なんかさっきからあそこに、いるんだけど、死なないね。PSG は、L96 に比べて、あれ、一発で死ぬ確率がちょっと低いのかな？弾の威力が低いのか。多分。で、デュアルは、このデュアル武器と。あららら。ショットガン、ショットガンじゃないか、さっき。結構ね、ショットガンとかの、コンピューター、若干強いですね。近距離まで来られちゃうと、危ない。近距離までね、来られると、1、2発でもう死んじゃうので。やばいね。オッケー。お、トリプルヘッドショット、トリプルヘッドショットじゃないか、3回連続ヘッドショット、たまたまですね。さっき、危ない。ああいう感じ、結構ねコンピューターを待ち伏せしたりするんですよね。だ、無視しきれないっていうか、今のはちょっとね当てる辛い位置っていうか、もうちょっと慎重に狙っとけばね、一発でいけたんじゃないかな。まあ試験あるんですけど、試験終わったら、まあいろいろな、動画ですね、動画っていうか、その動画のネタはいろいろ考えてるので、まあいろいろやっていきます。投げナイフとか、あとはなんかランキングの動画とか、あとはスカイプの実況とかですね。あとまあ余裕があれば、ニコニコ生放送も、昨日ちょっとやってたんですけど、昨日ってアップロードするのはちょっと違う日なんで、なんて言うんだろう。とりあえず、いろいろあります。L96 みたいに当たんないですね。ちょっと遊んでみますか。投げナイフで、ちょっと決めたいかな。おりゃ。俺全然投げナイフね、当てるセンスがないというか、全然なんだろう、使えてないですね。もうちょっと遊んでみよう。今までちょっと結構すんなり決めてた、のがあるので、そうだ。終わっちゃったからいっか。次に回します。はい。最後までご視聴ありがとうございました。よかったら、チャンネル登録、コメント、評価など、いただけると
嬉しいです。はい、じゃあさよなら。